UEFA チャンピオンズリーグ CL グループ B 第6節レアル、マドリード対ボルシアメンヒエングランバッハ、ボルシアメンヒエングラートバッハが、現地時間9日に行われた。マ、リーガに、例の勝利を収め、グループ首位通過で勝ちトーナメント進出を果たした。今シーズン、欧州サッカーはダゾーンで、いつでもどこでも、簡単し、1ヶ月無料お試し実施中、この試合でフル出場、果たした、マドリー MF、ルカ・モドリッチが華麗、ボールタッチを見せた。モドリッチは持ち前、テクニックで相手を翻弄し、31分に2点目の、起点、なった。右サイドでボールを受けたモドリは2人に囲まれながらも、ロドリゴ・ゴエス、スルーパスを供給。ロドリゴはクロスを上げ、リム・ベンゼマが、ヘディングシュートをと、刺した。CL の公式ツイッターが、ボルシア・メンヒエングラートバッハ戦での、ドリッチのプレー集を投稿。華麗なボールタッチ集が収められている。ボルシア・メンヒエングラートバッハ戦でモドリッチが見せたプレーを、もう一度、次ページ、同、モドリッチのプレー集はこちら。